There's a new day that will come. どうも皆さんこんにちは。モノグラフの堀口です。いよいよね夏本番の日差しになってきて毎日ねじりじりね暑いなという感じなんですけれども、これからね、連休だったりとか夏休みにも入りますっていうことで、今日はね、今月はちょっと特別に東京ボタニカルライフ、僕が好きにね植物についてああだこうだ語る、回をちょっとね多めにやっていこうかなと思います。今月多分2回目に、なるかなと思うんですけれども、やっぱりこの植物ねシーズン的にこの夏とかね秋にかけてってすごい楽しいね時期なんですよね。で今ねすごい植物興味持ってくれている方もすごく多くなってきたので、ちょっとねこの夏から秋にかけてはこの月1の縛りを解いてですねちょっとペースアップねしてみようかなと思ってます。なので好きな方はねぜひ見てほしいんですけれども、今回はですね、記念すべき第12回、ほぼね1年この東京ボタニカルライフをね始めてから1年っていうね回になるので、自分へのですねなんというか記録というか戒めも兼ねてですね、今家にある僕の、家の中にあるですね植物たちを全て紹介するっていう企画ちょっとやってみようと思います。皆さんからもですね、全部ね紹介してくださいよっていう、コメント結構来てたりとか、あとは自分もですね確認のためにですね今こんぐらい1年間で増えたんだよっていうのを自分でも再認識するためにちょっとね、一個一個はね簡単になるんですけどもパパッとですね全部紹介してみようと思います。まだ数えてないんですけど少なくともね、200、300はくだらないです。植物のね数でいうと数百、数千まではいってないと思うんですけど数百いるので、ちょっとね今自分でも数えるの怖いなと思ってるんですけど、ぜひね皆さんにもね、改めて紹介できたらなと思います。なので皆さんもこういうね植物あるのかとかこれね可愛いから育ってみようかなっていう風に、思うね植物が、見つかってくれたらね嬉しいなと思います。はい、それではね、順番に始めていきましょう。この1年で本当にたくさんの種類増えたんですけど、まずはね、そんなにマニアックじゃないというかすぐに、割とね変えて皆さんもそんな抵抗がなさそうなところから紹介していこうかなと思います。まず1人目、1本目はね、これですね。こちらはフィカスリラータっていう名前の、ゴムの木ですね。非常に育てやすい観葉植物になってます。カシエワゴムの木っていうね種類になっていて、こんな感じで大きなね葉っぱが広く展開するのが特徴ですね。でちょっとこれはね樹形が変わっていてくるっと巻いてるんですよね。でこれも1年前ぐらいかな買って徐々にね、成長してます。一回ねちょっと葉が落ちて成長止まっちゃったんですけど、今はですねこんな感じで柔らかい新芽がね上の方から出てきてまたねぐんぐん伸びてくるんじゃないかなと思います。結構これは本当に育てやすくて水やりもねそんなしなくてもいいし、日当たりもねそこまで良くなくてもねちゃんと育ってくれるって初心者用にはね本当におすすめしやすい植物になっているので、最初に始めてみようっていう方はねこれぐらいから始めてみるのがいいと思います。こいつは最近仲間入りしたやつなんですけど、アスパラガスですね。アスパラガスっていうと皆さん野菜のね、食べるやつ思い浮かべると思うんですけども、観葉植物としても非常に人気なんですよね。こんな感じで非常に細かくてふわふわっとしたね葉っぱをもさもさっとつけてくれる植物で可愛いんですよね。水に結構ジャブジャブあげてあげるとすくすくね育つので、これもね可愛い植物とか好きな人はねぜひチェックしてみてください。続いてこちらサンセベリアですね。これも非常に育てやすい植物、初心者向けの植物として、かなりね人気のものですね。肉厚の葉っぱが中の方からねニョキニョキっと出てくるんですけど、比較的ね成長は遅めです。なのでそこまでね、見ていてすごく楽しいっていう植物ではなかったりするんですけどもね、部屋の空気とかをきれいにしてくれるね、作用とかもあったりするので、本当に簡単に育てられる植物が欲しいっていう方にはねすごくおすすめですね。こちらはモサモサのペペロミオイデスです。このカッパの傘みたいなね感じの可愛い葉っぱがたくさん出てくるやつなんですけど、これ旺盛にねちょっと育ちまくっていて小株がすごい増えてるんですよね。これが真ん中のが本体なんですけど、その周りに4個5個ぐらいですねちっちゃい株が今生えてきていてどんどん増えてる状態ですね。どっかのタイミングでこれ切り離してあげて、ちょっと誰かに小株とか譲ろうかなと思ってるんですけど、かなり適当に育ててもね本当にこんな感じもさもさね、増える植物なのでこれもね比較的育てやすいと思います。あとこれはやってしまったなってやつなんですけど、これケヤキ、盆栽のねケヤキもね育ててるんですけど、これねちょっと最近の
暑いね日差しで油断してたらですね葉がだいぶ焼けちゃって、半分ぐらいですねちょっと今葉がねこう落ちちゃってる感じですね。ちょっとまた日陰でね休ませてあげて水ジャブジャブあげればね、復活すると思うんですけれども、こんな感じの盆栽、これもねやっぱりちょっとハマりそうなね機運が自分の中であるんですよね。他の植物もそうなんですけど、いかにこのちっちゃなね鉢の中でこう自分の好きな樹形というか自分のこう好きなね形、この世界を作るかっていうところがねあるので、そういった意味でもね盆栽はまだすごいね深いんだろうなと思いながらですね、うちだとこのねケヤキを盆栽としてちょっと今ね育てています。でも結構盆栽はね難しいですよ。他の観葉植物に比べてね水やりの頻度とかも非常に多いので、ちょっとね難易度が高いかなと個人的には思っています。昔ね松もねやってたんですけど枯らしちゃったことがあるので、ちょっとね勇気はいるんですけどもね、すごい奥深い世界だと思います。個人的に結構好きなのこれですね。ノリナとっくりランってやつなんですけども、こんな感じでね真ん中にこうね丸っこいこうね開根部分があって、そこからですねこうわさわさっとこんな感じのネギみたいなね葉っぱが出ますっていうものですね。これもね、もうちょっと多分ね育っていくともっともっとこれがわさわさになってこう髪の毛みたいに、ね、なるらしいんですけれども、今のところね比較的こう順調に青々とした葉がね出てきているので、元気にね育ってくれてるんじゃないかなと思います。でちなみにねこれ鉢は自分で作ったものですね。最近陶芸教室通ってるんですけど、そこでね作った鉢です。奥平ベースさんにこれね色付けしてもらったんですけど、非常にねいいものができました。比較的簡単に始められるものでいうと、こういったねエアプランツ、これもねいいと思います。土を必要としなくて、本当にこう吊る下げるだけとか置いておくだけでね、こう霧吹きとかで水をかけてあげるだけで育つ植物なんですけれども、結構このエアプランツにもいろいろ種類がありまして、こんな感じでねこうぐるぐるっとねこう葉っぱが巻いてるものだったりとか、細い葉っぱがねこうニョキニョキっとね出るタイプのものとか、あとはこれとかはねこう中からこうわさわさっとねこう放射状にこの葉っぱがね出るものとかっていうね結構たくさんあります。たくさんありますし、本当にね簡単にこれね育てられるので、こんな感じでこう吊る下げてあげるだけでね、ちょっと日の光とか当ててあげれば育つものなので、これもね取り入れやすいと思います。なんなら一番最初これから始めちゃってもねいいんじゃないかっていうぐらいですね、最初のこうハードルは低いと思います。そしてこちらが我が家のねシンボルツリーにもなっているエバーフレッシュですね。これねほんと可愛いんですよね。葉っぱがねちょっとねたくさん出ていて、昼間はこの葉っぱがねわっと開いて、ちょっとね暗いところに入るとこう閉じてっていうですね、結構動きも楽しめる植物になってます。で、一回ねこれも本当はもっともっとね葉っぱわさわさしてたんですけど、僕のね育て方が悪くて一回全部葉を落としちゃったんですよ。そっからこうベランダのね、ところでちょっと休養させてたらですね、また復活して新しいね、芽がたくさん出てきました。これは本当にいろんなホームセンターとかでも売ってるし、比較的値段も安いし見た目も可愛いしということで、これも始めるにあたってはね本当におすすめのね植物ですね。いや非常に可愛いです。これからもね元気に育ってほしいなと思います。これはガジュマルですね。比較的初期面というか最初の方からいますね。そこまでね成長の速度は速くないんですけれども、割とねこの葉っぱをこう、できるだけ短めにこう剪定をしてあげて、この開根部分ですね、ここの幹のところをちょっとね太くしてあげようっていう感じでね育ててます。これも本当に丈夫だし、たくさんね水ジャブジャブあげて育てられるものなので、本当にこれもね最初おすすめです。結構可愛いんですよね。それとこちらは桜ですね。これはインターンの子にねもらったやつなんですけど、ちょっとねこれも最初、元気に育てたんですけど、夏のねやっぱ日差しで一回葉を落としちゃいました。意外とさっきのケヤキもそうなんですけど、日本のねこう植物って割とこの水をね必要としたりするので、これから紹介するね他の多肉植物とかに比べるとむしろね結構栽培の難易度というかね育てるの難しいなと最近感じたりします。なんですけどね、その繊細さがいいところかなと思うので、この辺もねもうちょっとねいろいろ増やしていきたいですね。あとぶら下げる系ですとこういうねネフロレピスですね。これも非常にね気に入っています。こんな感じでこのハンギングのね鉢に入れてあげて、そこから下の方にこの葉っぱが落ちてくるやつですね。これもね一回ねダメにしちゃったんですよ。これは冬かな、冬ちょっと暖房をね入れすぎて乾燥させすぎちゃって、もう本当に一回こうもう全部ね幅がなくなっちゃったんですけど、もうこんな感じでわさわさとね半年ぐらいでまた復活してくれました。これからはねちょっと気をつけてね、もうちょっとこうもっさりね、こう丸くねなるようにね育てたいなと思います。だいぶねこれも復活してくれてよかったです。はい、ということでここまではある意味チュートリアルというか前座というかですね、あくまで一般向けの、最初ね、みんなが弾かないレベルの
ものからね、ご紹介をしたんですけれども、ここからはねもうぐいぐいこのマニアックなね僕がハマっている植物の沼ですね、ちょっとご紹介しようと思います。まずはもうこれね、パキポディウムグラキリスっていうね、この沼ちょっとご紹介しようと思います。このパキポディウムっていうのがまあねこの植物ね今結構ブームがねこれから来そうって言われてるんですけど、まあそのね火付け役ともね言える存在で、まあ、非常にいろんな雑誌とかこうメディアとかねいろんなところで最近見かけるようになりました。これマダガスカルね原産の植物で、まあ、こんな感じでねこうボテッとしたこの開根部分っていうんですけど、丸いですね幹の部分、これがね非常にこう可愛らしいフォルムでやっぱりこうね人気なんですよね。僕もねこれができるだけもうボテッとしたものをね探していて、でこう中に養分をためて水分をためてこうね暑いところでもこう生き残れるようにこう進化をしたっていう植物になってるんですけど、これがね、うちにはねたくさんあります。こんな感じで、ちょっと中くらいのね、サイズのものたちっていうのがね、結構いくつかありますし、もうちょっとね大きくなるとこんなもんとかかな。結構ねこの鉢の合わせとかもね楽しいんですよね。この鉢もね本当に深い世界だったりするんですけれども、深いものからねこう浅いものまでねたくさんあります。で、あとはね、これ本当にたくさんあるのでこう全部ね紹介しきれないんですけど、一番最初にね買ったのはこれかな。ちょっとこの、茶色っぽい肌のねものですね。これも今ね家の中で、ライト当ててね育ってるんですけど、非常に葉っぱがねもさもさと展開してくれて元気にね育ってくれています。で、最近ね本当先日、2日前とかに買ったんですけれども、これもね非常にいいんですよね。この形がこんな感じで、大きさはね結構小ぶりなんですけど、枝がねたくさんこうやって枝分かれしてるんですね。でこれって花がね咲いた回数の分だけ枝が分かれてくらしいんですよ。なので、結構これはねちっちゃいんだけどたくさん花が咲いてね、元気な、株なんじゃないかなっていうことで買ってきました。あと比較的ね大株のものだとねこういったものがあります。本当にこう僕の拳よりもね大きいぐらいの、大きさなんですけれども、これはね割とこうもう大人の株ですね。たくさん枝分かれもしていて、きっとね花も咲かせてくれるんじゃないかなと思います。こういう大きな株もいいんですけど、ちっちゃなね株も育ててみたいなということでこれぐらいのサイズのものもね、持ってたりします。ここからねうまくね丸く育てばいいかなと思うんですけどね、なかなかね綺麗な形にするのがね難しいんですよね。あとだいぶ形は違うんですけど、これもねパキポディウムって同じね、植物の仲間なんですよね。これエビス笑い、ブレビカウレっていうね、パキポディウムブレビカウレっていうねものになってまして、本当にねこう平べったいこう餅のような感じ、餅のようなところにちょっとねこの葉っぱが出ていって、で徐々にこのね、この開根部分が広がっていくっていうね、面白い植物になっています。最初ねこれも良さ全然分かんなかったんですけど、こういうねいろんな植物育てるうちにねちょっとこういうね、気持ち悪いマニアックなものがね好きになってきて、今かなりねこの辺も、手を出したいなと思ってます。こんな感じで今このパキポディウムの、そこそこね大きい苗だけでも 1,2,3,4,5,6,7,8,9 個、10株ぐらいあるんですけど、まだまだねちょっと僕このパキポディウムはねもっともっと深いところハマってまして、こういった形のいわゆるね、未生と言われる種から育てる、この育て方ですねやってます。このグラキリスのね種を、大体500個600個ぐらいかな買いまして、それをね、まいて育ててます。そのままね全部発芽するわけじゃないんですけど、少なくともですね今僕の家の中にですねこのちっちゃなグラキリスたちが2,300ぐらいですね、300はいると思います。300ぐらいのこのねちっちゃなグラキリスたちがね、いつの間にかねこれもね増えたなって感じなんですけど、やっぱりねこのグラキリスこの大きい株もいいんですけど、このちっちゃいねとこから育てるのも楽しいんですよね。やっぱりこう成長が早いので毎日変化が見えるんですよね。ちょっとね新しい葉が展開してきたなとかぷっくり太ってきたなみたいなのがすごい感じられるので、こう育ててて楽しいんですよね。なので今本当にねこう楽しさにねかまけてたくさんね育てちゃってるんですけど、もうちょっとしたらですね、これを人に譲ったりとかね、里子に出したりみたいな形でちょっとねいろんな人にねこれ届けたいなと思ってるところですね。この未生についてはですね本当に詳しく解説したね動画
場があるので、そこをねちょっと見てほしいんですけれども、ここもねハマったらやばいですよ。ちょっと農家さんの気持ちが分かるなというか、自分ってね農耕民族なんだなっていうのをすごい思い知らされるねなんか楽しさがあります。続いては、アガベの山ですね。これはもう沼というかもう山みたいな感じなんですけど、こちらもちょっとね一通り見ていこうと思います。もうとりあえずねめちゃめちゃ多くなりました。今並べてみてちょっと自分でも驚愕してるんですけど、多分ねうちの中で一番数多いのはねアガベなんじゃないかなと思います。それのね、主にチタノタですねがたくさんあります。ちょっとねそれぞれ軽く見ていきましょうか。一番最初にね、買ったアガベっていうのがこちらになります。結構ねトゲがいかつくて、結構ね個体してもそこそこ大きくてですね、いい感じにね、育ってくれてると思います。今のところ徒長とかもあんまりないですし、すごい肉厚でプリップリなんですよね。このままねムチムチとした感じでたくさんね葉を展開して育ってくれたら嬉しいなと思います。これもね結構初期からいるチタノタなんですけども、このトゲがね、ちょんとね長く伸びているのが特徴のもので EU のね株らしいです。これもねすごく気に入ってるんですけど、最近ね梅雨の時にちょっとね外に出していたらですね、上の部分がここの部分ですねちょっと徒長しちゃったんですよね。2本3本ぐらいですねこの葉っぱがちょんとね、ニョキッと、飛び出してしまったので、ちょっとねこれからの管理でうまくまた徒長直せたらいいなと思ってます。あとこちらもチタノタの姫源流、これも姫源流だし、これも姫源流ですね。この辺の株はたくさんあります。こちらも姫源流かな。このね姫源流のね丸っこいね、詰まった感じが好きでね結構こればっかね集めちゃうんですよね。でこちらはねちょっとね似てるんですけど、これ白芸ですね。同じチタノタの白芸っていうトゲがうねうねしてるね種類になってます。こちらも白芸でまだね、どちらも粉苗なんですけども、ここからね大きくなってくれたらいいなと思ってます。今のところね結構いい感じで葉展開してくれてるので、このトゲのままね、大きくなってくれたらいいなと思います。これはねアガベのパラサナっていうものですね。ちょっとまたね、形違うんですけれども、よりねちょっとスベスベとしてでトゲがねオレンジ色っぽいね、種類になってます。これはアガベのコンフェデレートローズっていうね、ものになってまして、これもねちょっと上品な感じですね。スベッとした感じのアガベになっていて、最初ねこれすごい詰まってたんですけど、植えたらね、だいぶ葉が広がってきました。ただ上から見ると葉展開してるところはね、結構締まった感じ詰まってる感じで、展開してくれているので、ここからね、しっかり何枚か開いてきたらまたいい感じにバランスが取れるんじゃないかと思いますね。こちらのボタナイズの鉢に入ってるのも、これチタノタですね。これも最初ねやっぱ形悪かったんですけど、徐々にちょっとね作り直せないかなと思ってね頑張ってるものですね。でこちらも、チタノタですね。でこれもチタノタなんですけど、ちょっとね、シャークスキンっぽい感じですね。ちょっと葉がね長くてトゲがね、抑えめになっているアガベですね。でこちらはアガベの、エボリスピナですね。ユタエンシスエボリスピナっていうね、結構今人気の種類になってます。まだ結構ちっちゃいんですけど、葉の展開自体は結構早いので、ここからねすくすく育ってくれたら嬉しいですね。でこちらアガベの笹の雪ですね。最初はね小株たくさんついてて大きかったんですけど、全部外してね今こんな感じです。そしてこの辺はね、自分の家で育てる粉苗たちですね。ちっちゃいね株をたくさん買いまして、で家でねちょっと大きくしてるっていうねものになってます。でこれはね白芸が4つぐらいかな。手前の4つが白芸で、後ろの、6個ぐらいがね、BB ですね。これも最初はね2センチ3センチぐらいの株だったんですけど、今半年ぐらいかな育ててきて何枚かね葉が展開してきて大きくなってます。ある程度ね大きくなったらちゃんとした鉢に植えてあげようかなっていうものですね。でその隣は、こちらチタノタの、ドワーフの未生たちですね。種から育てたものになってます。もう本当にね、ちっちゃいところにねたくさん撒いたので、今すごいもうぎゅうぎゅうになっちゃって、でこれから植え替えてねあげなきゃいけないなっていうところなんですけども、ここだけで多分100個ぐらいかな、100苗ぐらいはあると思います。でこの棚の下の方にもですね、こちらエボリスピナーの、未生たちがね、ここにもいて、さらにね下の段ではね、これぐらいエボリスピナーがね育っています。アガベはね本当に育てやすいし発芽率も高いので、すごくね未生はね、やりやすいというか楽しいと思いますよ。
あとアガベでいうとうちの新たなシンボルツリーになりつつあるのがこれね、アガベのチタノタホワイトシャークっていうね、ものになっていて、ちょっと葉っぱがねこう長くてこう上にね伸びてるようなこうタワー型っぽい感じなのかな。なんですけど非常にねこれ大株のものでこのね重量感というかこのねずっしり感がすごいんですよね。これを作風呂さんというところをね鉢に植えて今ね楽しんでるんですけど、これね、アマテラスっていうねライト上から直当てして育ってるんですけど、非常にねいい感じで育ってくれています。葉っぱの展開も早いですし、小株もねたくさんこれ今下から出てきてるんですよね。なのでいつかどっかのタイミングで取らなきゃいけないなって感じなんですけど、これもね非常に育てててもそうですし見ててもね楽しいですね。次々ねうっとりしながらねこれ眺めてることよくあります。これ見ながらねお酒とかね全然飲めるなっていうぐらいのいい株ですね。アガベのうちのねボス的な存在です。はい、アガベに関してはこんな感じですね。改めて並べてみるとちょっと自分でもね引くなっていうぐらいあるんですけど、こんだけね数があるのは小株育てるの楽しいとか種から育てるのね楽しいというのはねあるんですけれども、今後ですねいつか情勢が落ち着いたらなんですけどフリーマーケットとかねやりたいなと思ってるんですよ。僕は育てた植物とかをねバッとね並べて鉢とかと一緒に並べてみんなにね買ってもらえるようなイベントとかね参加したいなと思ってるんですよね。まだ計画はね全然未定なんですけれども、今年の秋とかねもし落ち着いてたらどっかのねフリーマーケットのイベントとか参加をして植物をね売る会とかやりたいなって植物仲間とねお話をしてるんですよね。今は僕の家の中でねすくすく育ってくれてるんですけども、もうちょっとしたらですねいろんな人にねこれをね分け与えられるようにしたいなと思ってます。続いてここからはアガベとねパキポディウム以外でちょっとマニアックなね植物たち紹介していきます。ただこの辺もね非常に深い沼があってそれぞれの世界があるので楽しいところなんですけど、一つ目はですねこれビカクシダですね。これビカクシダのビーチっていうものを僕育てるんですけど、これもねめちゃめちゃ面白いんですよね。しかももう本当に沼も深くてっていうもので、こんな感じでね、吊る下げて育てる植物なんですけれども、普段はね野生の木とかに着生してね育ってる植物で、こんな感じで葉っぱがね前の方に出て育つ植物ですね。こちらの前に出てる部分が胞子葉っていうですね、いわゆる葉っぱ的なところで、このね後ろの部分もねこれも葉っぱなんですけど、これは貯水葉と言いまして、このね後ろ側にわーっと張り付いてこの水を溜めておく作用があるっていうね葉っぱになります。自然界だとあんまりね雨がね定期的に降らなかったりするので、しっかり雨が降った時にここで溜めておくっていうね行動で進化をしたものですね。でこのビカクシダもねすごく沼が深くって、僕はこのビーチっていうねちょっと白っぽいねものを育ってるんですけど、本当にいろんな種類があります。やっぱ数十ねあって、でその中でまたレアなものとかがあってっていう形で、本当に高いものだと30万40万とかするっていうねものになってます。結構ねこんな感じで置くと存在感があるので、インテリアとしても非常に人気です。インスタグラムとかでもね本当にインテリアの中にたくさんね見るようになってきました。結構ねこれ1個で存在感があるので、2個3個増えちゃうとね大変なことになるなと思って、まだね、踏みとどまってる段階です。1個でね止まってる段階です。ただですね、ここも本当に好きな人たくさんいるので、ここからね始めてみるのもねありだと思います。これは本当に珍奇植物というか、ちょっとねマニアックな植物の入門編というかね、僕もここから入ったところがあるので、ぜひねインテリアとして植物をね迎えたいなっていう方はねこちらに参考にしてみてください。あと家の中で育ててるものとしてはこのハオルチアですね。この辺もいます。これは比較的日陰で育ちやすいもので、あんまりね日光を必要としないんですよね。なんですけど割とねすくすく育ってくれてるので気に入っています。この12の巻っていうやつだったりとか、これねちょっと種類わかんないんですけど野良でね見つけてきたもので、これはねハオルチアのコンプトニアーナっていうもので結構肉厚なものですね。これ結構ね気に入ってたりします。開根系だとこの辺もねめちゃめちゃ可愛いんですよね。これはマルビフォリア、ピレナカンサってやつで、ここのね、開根部分が分かりやすく丸くなっていて、そこからスライムみたいにちょっとね上の方にこの葉っぱが伸びているっていうねものですね。
これもまだ1年経ってないんですけど、家に来てからですね、ここの部分がね結構でっかくなったなって感じますね。もうちょっとしたらですね、この8と同じぐらいの大きさになるので、そしたら植え替えかなっていうところです。でこっちはキフォステンマの、ユッタエっていうねものになってまして、これもね、多肉っぽいね、植物になってます。ここのね葉っぱがなんかもちもちとしていて、ちょっと普通の葉っぱとね違うんですよね。でこんな感じで大ぶりの葉がねわさっと出る植物になっていて、でこれもねちょっとこの幹の部分ですね、ここがぷっくり膨らんでくる特徴があります。これね結構徒長しやすいというか、上にね伸びちゃったりするので、一回これバツッとね、ここで切ったんですけど、うまくですねその横からですね脇芽が出てきて、剪定はねいい感じに成功したんじゃないかなと思います。はい。で、これもですね、人気ありますね。これアデニアグラウカっていうね種類の植物になってまして、ここもねやっぱり開根がねブクッと膨らんでます。でこれね特徴的なのがツートンカラーなんですよね。下がちょっと、この白っぽい色で、上からですねこの緑のね茎が、こんな感じでこう伸びていてっていうところで、非常にね可愛いです。このね葉っぱがねこの五角形っぽい星型っぽいねこの葉っぱもね可愛いんですよね。なので、この辺のね開根3兄弟、結構マニアックなところではあるんですけど、是非ね園芸店とかでね見つけたら買ってほしいね植物たちですね。割とレアというかね、そんなに置いてはないんですけれども、育てやすいですし可愛いしっていうところなのでおすすめです。どんだけ開根あるんだって感じだと思うんですけど、これも開根ですね。フォッケや火星人と呼ばれているね、植物になってました。これもここのね幹の部分がぷくっと膨らむタイプのものになってます。一回ねちょっと家の中で育てた時にですね、ここの部分かな、この2本かな、結構徒長しちゃったんですけれども、外に出てたらですね割とこの辺はこう詰まってきたので、ちょっとここは剪定してあげようかなと思っているものですね。なんですけどこれも非常に丈夫ですね。たくさん水吸うし、どんどんね、これ葉っぱ伸ばしてくれるので、これも育てやすいね開根植物だと思います。結構可愛いですよね。もう少し木っぽいものだとこういうのもありますね。これはパキコルムスディスカラーっていうやつで最近買ったんですけれども、別名象の木って呼ばれてるやつですね。これもちょっとねちっちゃい葉っぱがねパパパパッと出るんですけれども、この幹の部分はね割と太く育つっていう植物で、これもねちっちゃいんですけど、家の中で大きな大木を飼ってるような感覚があって、すごくね気に入ってる一本です。あとこれも好きなんですけど、これオペルクリアパキプスっていうね、種類の植物になってまして、この間イベントでね偶然見つけて買ったんですけど、これね開根植物の本当に王様って呼ばれてる植物で、もう大きなね大人の株になると本当にもう60万円とか70万円とかね、それぐらいの金額がつくっていうね、それぐらい価値が高まってる植物ですね。なかなかね輸入しにくかったりとか、輸入してもねなかなか日本で定着しないんですよ。根っこが出なくてそのまま枯れちゃうっていうものが多いらしいんですけれども、これは未生といって、先ほどとね同じく種から育てられてるものなので、日本の気候にもね合って育ってくれてるんじゃないかなと思います。このちっちゃいね葉っぱがねこれもまた可愛いんですよね。新芽が今どんどん出てきて、これからが、ね、楽しい季節です。続いてこちら2つはユーフォルビアっていうね、種類のものですね。これとかサボテンにね、よく間違えられるんですけども、厳密にはねちょっと違う種類になってたりします。こんな感じで丸いね、形の植物で濃くて、順調にいけばねこのまま丸がねどんどん大きくなっていって、球状にね、育つような植物になってます。でこっちはパイナップルコーン、ユーフォルビアのパイナップルコーンっていうもので、こんな感じでちょっとしたねちっちゃなヤシの木みたいに上にね伸びていくものです。これもね夏で一気に今成長しまして、1ヶ月前はね多分これの半分ぐらいしかなかったんですけど、今ねすごい速さでニョキニョキと上に伸びてます。この辺はいかにも多肉っぽいところで、これエケベリアですね。エケベリア、この2つはアロエになっています。どっちもねこれはロゼット状にね、こうやって放射状に広がる形で、これはちょっと木立といってこんな感じでね幹があって、その上にですねこの葉っぱが展開するものですね。結構このアロエとかはねよく見るものだと思うんですけど、本当に丈夫なんですよね。もうほとんど枯れることないと思います。雨ざらしでね置いとけば勝手に育つっていうぐらいね、丈夫なものなので、この辺もね始めるのにはねいいんじゃないかなと思います。特にねこのアロエデラエティっていうね、これちょっと、木っぽい感じのものがあるんですけど、これとかね可愛いんですよね。本当にちっちゃなね、木の感じがして、多肉植物ね、始めやすいのはねやっぱりこの辺だと思います。少しですがこの冬型と呼ばれるね、主に春とか、秋口ぐらいね育つ植物も持ってまして、これダドレアですね両方、ダドレアの、こっちグノマってやつ、ちょっとこの白っぽいねブルーム状のねこの粉
っぽいものがついていて、このねちょっとねこう儚い感じというかね繊細な感じがね好きです。最後はこの3つ、センナ、ペラルゴニウムのトリステで、これが、クラッスラーですね。これで全部になります。はい、この辺とかねかなりマニアックかなと思うんですけど、クラッスラーはねこの樹形がね気に入って買いました。このね横に伸びていってこうぐわっと上に伸びてる感じ、これね可愛いなと思って。でこのペラルゴニウムもねすごいこれから流行ると思うんですよね。これまだね葉っぱ1枚しか展開しないんですけど、何本かねこれわさっと出てきますし、これ中がねすごいこう開根が渋い感じの開根なんですよね。古木っぽい感じのねこうしわしわの、これ開根ができるので、これも土の中ちょっと掘り返してみるのがね楽しみだったりして、でこのセンナもね同じくですね、ちょっとこのね古木っぽい感じ、ちっちゃいのにこう大きなね木を彷彿とさせるようなこの迫力っていうのがあるなと思っていて、これもねちょっと育てていてね好きな部類ですね。はい、というわけで今回は、家の中にある植物をもう全部紹介してみようということで、並べてね、一個一個皆さんにご紹介してみました。自分でもねちょっとやっぱこう一個一個見てみてね、こんなに増えたかと、思う反面ですね、こんなに増えてるにもかかわらず全部一個一個のこと分かってるんですよ。これはどういう植物で今こういうね、育ち方しててっていうのをね語りながらこう自分でもねこう分かるなと思ったので、本当に植物のことね好きになったんだなっていうことをね自分でも改めてねこう再確認しました。本当にこの植物ね始めてから朝とか起きるのが楽しいんですよ。朝起きてもうまずね、起きたらすぐに僕も窓を開けてでベランダに出てね植物の状態を見るっていうね生活してるんですけど、おかげでね朝の楽しみが一つ増えました。毎日ねちょっとずつねやっぱり表情違うので、今は特に日常の変化とかね感じづらいね、時期かなと思うんですけれども、そんな中でもですね本当にこう毎日毎日こうちょっとした変化を感じられて、こう季節のね変わり目だったりとかこう気温の感じとかね本当にこう敏感になりました。今まではね全然こうね分かってなかったなと思うぐらいですね、こう日差しだったりとかねこう風のことだったりとかこう気温のこととかね考えるようになりました。それぐらいね非常にこういい出会いっていうのね、この植物っていうのがこうもたらしてくれたなと思います。はい、でこのね植物改めてねちょっと並べてみて、半分ぐらいはねこれ外に出してるんですよ。ベランダで今管理してるんですけど、冬になったらねやっぱ取り込まなきゃいけないので、ちょっとそのシミュレーションも兼ねてね、こんな感じかなと、ちょっとねすごいね増えちゃったんですけども、うまくねバランス取りながらですねこれからもこういい趣味としてね続けられたらなと思います。あとね今ね趣味としてって言ったばっかりなんですけど、やっぱりねこれだけハマってる以上ちょっとずつね何らかの形で仕事にしたいなと思ってるんですね。やっぱり僕のモットーとしてやっぱり物事をね一番楽しむ方法ってそれを仕事にすることだと思ってるんですよ。趣味だと、やっぱりね所詮趣味だしっていうところでどうしてもブレーキかかっちゃうんですけど、仕事にするとこれ仕事だからっていう言い訳がね自分でできてどんどんねこうのめり込んでいけるんですね。でそのためのこうお金もね集まるし、どんどんねこう自分の好きなことにこう没頭できるなっていうふうに感じているので、この植物もねちょっとずつね何らかの形でこうね自分の仕事にね関わるねものにできたらなと思ってます。その手始めとしてさっきね途中でも言ったんですけど、ちょっとフリマにね出てみようかなとか、たくさんねこのね未生の子たちとやってるので、この辺をね売ってみようかなとか、鉢をね今こう自分で陶芸教室とか通ってるので何かねできないかなとかっていうのをいろいろね、考えていて、それもねまたワクワクするなと思いながらですね、この植物育ててます。今僕がね30歳なんですけど、この30歳のね節目にして、すごくねまた新しいねいいね、こうハマれるもの、見つけられたなと思ってます。ちょっとねこれはね自分でもやりすぎかなとは思うんですけども、少しでもね、この植物にはまってくれる人がね、この東京ボタニカルライフきっかけにして、増えてくれたら嬉しいです。はい、こんな感じで、この東京ボタニカルライフっていう企画は月に1回ですね基本的には、やってますので、植物好きの方はですね、定期的に見てくれると嬉しいです。で普段は、ガジェットの話とかねインテリアの話ねよくしています。夏から秋の間はねもうちょっと頻度も増やしてね植物盛り上げたいなと思っているので、ぜひ楽しみにしていてください。はい、それではまた次回お会いしましょう。モノグラフの堀口でした。バイバーイ。